おはようございます。カーネンどうでもいいチャンネルです。はい、昨日ちょっと二日酔いで朝動画上げることができませんでした。で、昨日は予定していた郵便局にも行けましたし、あとそうですね、一応やることはできたのかなと。まあ、やることっていうのも、あの前々から言ってる通り、林業の現場に就職することが決まって、で一応あの雇用契約書と履歴書を提出することができました。で4月1日からあの林業の現場に入っていくことができるかなと思ってます。で今日は仕事が終わったらすぐにちょっとその林業で必要になってくる車を見に行こうかなと思ってます。で胆振橋、加賀市の胆振橋っていう町にホンダのディーラーがあるので、そこのディーラーの営業マンと仲がいいので、その人にちょっと安くてで割とちゃんとしている車がないかっていうのを相談したら50万ほどであるっていうことを聞いたので、とりあえずそれ見に行こうかなと思ってます。大体2時から3時の間には行けたらいいなと思ってます。はい、ねえ、まあ最近は本当にやることがほんと多くて、それ来週からはちょっとハローワークの方とかも行ったりして、その一応経費がめちゃくちゃかかるので、その経費を補填するのに支度金みたいなのが用意できたらハローワークでできたらいいなと思ってる次第なんですけど、まあそれでやったりとか、またその引き続きゆうちょ講座の解説に向けてちょっと動かなきゃならないなと思ってます。はい、まあ今日車取りに行ったらとりあえずまた買いの資料を少し手直しして印刷してもらったりとかしなきゃならないので、また今日も忙しい日が忙しくなりそうだなと思ってます。はい、まあ、そんなので今日も頑張れたらいいなと思います。でちょっと最近近代史を勉強してるんですけど、あの国民国家っていうものの概要であったりとか、それまでの日本というものがいかに日本史とヨーロッパ史をこう年表に変えて、で どこで間違ったのかと。で大体は1853年にペリーの来航とともに日本の近代国家の形成史が始まるわけなんですけど、それまでは大御所時代になっていて、田沼意次から徳川家成までのこの年表を見ると、やっぱりその時代に日本的な文化っていうものが花を開き、それまでのこの米貨幣制度っていうものが徐々に崩れていったと。その徐々に崩れていき、貨幣経済というものの循環が起こり始めて、それからですね、あのペリーの来航とともにすんなりと資本制を元にした近代国家が
移行すんなりと移行できたっていうのが大きな要因かなと思ってます。ただ国民国家の主な概要、肝心なその3つがありまして、軍、それと、議会制、そして資本制というこの3つがその国民国家の一つの3つの重要なものとなってます。でその軍、議会で資本制を支える国民というものをが必要になってくるわけなんですが、いわゆる国民国家、例えば日本というその日本という多くの 大枠を見るかには、まず言語というものを必ず必要になってくる。我々は日本人であるというその言語っていうものを土台とし、それを教育し、そして訓練することによりまともな、教育水準の高い国民を生み出し、それを軍に投入するという。でそしてその教育された国民たちが資本制の制度にのっとり金を稼ぎ、その金を稼いだ金、つまり資本を軍へ投入していくという、そういう大まかなぐるぐる論があると。で議会によって議会制選挙、議会制には必ず選挙が必要になるので、国民を代表するその議員たちを国民が自分たちで選び、で選択し議会へ流していくというこの形が生まれてきたということですね。それがまあ1853年のペリーの来航とともに、崩れ始めた、日本のその幕府制、崩れ始めたその日本文化が今度は国民国家へと移行していき、それが形成されていったと。でまずその前に徴収征伐であったりとか徴収征伐があり、その後に戊辰戦争が起こり、でさらに言えば薩摩の西郷隆盛を中心とする西南戦争が起こると。それによりその内戦によりようやく国民国家というものが形づいたということですよ、だということを勉強したという次第です。まあ前にもおさらいに近いんですけど、なぜ国民国家ができたのかというと、それはまあナポレオン・ボナパルトが開発したと僕は考えてます。それまでの君主制、フランスを含むヨーロッパは君主制を元にしていたのですが、ナポレオンの出現により、革命が起こり、まあ、7月革命ですねが起こり、君主制が崩れ議会制となり、それをやっかむやっぱりヨーロッパの諸国民たちがいまして、それと戦うためにナポレオンが出現し、で徴兵制を敷き、軍を作りという流れの中で国民国家というものが形成されたということを、まあ今の段階を今はそこまで勉強できたというところです。はい、今日はこの辺にしておしまいに、この辺にしようと思ってます。それではさよなら。